れ違う。はい、皆さんこんにちは。大村でございます。いつも動画をご覧いただきましてありがとうございます。先日ですね、ワンちゃんと一緒に行く車中泊動画っていうのを1本上げたんですね。そんなにたくさんのアクセスがあったわけではないんですけども、お問い合わせのメールをいくつかいただきました。メールの内容はですね、車中泊の時に使ってたですね、これ気になるこの寝袋をどんな寝袋を使ってますかっていう質問が結構多かったんですよ。大村さん、寝袋1個だけで、冬過ごされてるんですかみたいな質問が多くて、どんなものを使ってるんですかっていう質問でした。で、今日はですね、車中泊で使ってる寝袋の説明をしていきたいと思います。でね、僕は実は自慢になるんですけどもね、釣りよりもね、車中泊歴の方が多分長いと思います。人生の数年間車の中で過ごしてますし、オートバイのレースで結構遠征とかしてたのでね、もう金土はもうほとんど車の中で寝てる時期が20歳から47歳まで結構頻度が高かったんですよ。で、アウトドア歴の方は15歳の時に自転車で滋賀県から、福井県のね越前っていうところに一番最初に行ってテントを張って寝たっていうのが最初でして、でもう42年ぐらい経ちますかね、もう経験でいうと。で、一番遠いとこ行ったのはね、17歳の時に滋賀県から九州別府の方に渡って阿蘇山で、2月ですよ、もう雪がカチカチでね、延岡の方に出て、で都井岬まで行って、都井岬から今度鹿児島の方に行って開門岳行ってみたいな形でね、すごく自分なりには大きな冒険で、今思えば小さな冒険だったかもしれませんが、そんな時にいろんな、アウトドアをしたりして、コンパクトにまとめるとか、必要最小限なものでそのミッションを、自分の持ってる目標を達成するっていうところになんとなく楽しさがありました。だからこの車の中も過剰には実は物を入れてないんですね。でももう全然困らないレベルにしております。それゆえに得られるものっていうのが、軽自動車の中でも空間っていう部分が結構広くね、足を伸ばしてもしっかり寝れるっていう。で、今アジングに持っていく道具を数セット分入れて、これぐらいの空間がありますよっていうことでね、十分一人だったら車中泊できますっていう、こんな感じになってます。では早速ね、寝袋の紹介なんですけど、今僕が所有している寝袋は3つですね。この間使ってたのはこれ、そして10月ぐらいまで使うのはこちらで、春先が夏ですね、暖かくなってきたとか暑くなってきた時に使うのはこちら、123と3種類に分けて使い込んでいます。で、そんなにね、高級なものを買わなくっていいと思います。こういった車の中で寝るのだったら、雨風は完全にしのげますので、そんなね、モンベルさんとかいいのあったらキリがないんですけども、僕はこれはね、ホームセンターで買ったようなやつ、これね。で、これはね、アマゾンで買ったやつで、マイナス20度まで行きますとか言ってね、書いてあったんですけど、嘘っぱちですよ、もう中華製。マイナス8度からね、マイナス20度まで行きますと。で、マイナス20度はもう着込んで寝ることはできないけども、体温をギリギリ保つことができるみたいな、そんな性能で書いてあるんですけど、マイナス8度だったら着込んだら寝れるみたいな書き方でしたけど、全然無理ですよ。こういったね、これね、ベアーズロックっていうやつですけど、だいたいプラス10度で考えないといけませんね。8度ぐらいで限界です。本当にもうとんでもないみたいな。だから10月ぐらいまで。これはね、フェンゼルの、アウトドアっていうね、メーカーのものなんですけども、1万2000円ぐらいのもので、ダウンの2キロです。で、冬、マイナス3度ぐらいまでの地域、僕の地域ぐらいですかね。そこぐらいでしたら、ダウンジャケットのこの量、ダウンの量は、2キロっていうやつを買っておけばほぼ間違いないですね。モンベルさんとかのもっと同じ量にするといい素材使ってますので、もっともっと寒い地域でも使えるんですけど、5万6万します。で、これ1万2000円の品ですから、やっぱり使ってるフェザーがですね、ちょっとやっぱり喧嘩バージョンのものを使ってますので、若干保温性落ちるんですね。でも車の中の車中泊であればもう暖かいです。
前回の1泊した動画の中でももうシャツ1枚で寝てるかと思うんですけども、もうあれで暑かったぐらいっていう形ですね。でこの2キロのダウンでどれぐらいかっていうと、そのマイナス0度のところだったら、ロンティーとですね、下に極暖みたいなパンツ履いてね、長いパンツ履いて寝たら普通に寝れます。ただし、マイナス1度になったたった1度の差なんですけど、そこになるとそれで寝るのではちょっとゾクゾクっと寒いさがたまに来て、太ももの辺が冷えて、ちょっと寒いかなっていう形なので、ちょっとね着込んでっていうか1枚2枚着てから寝たら普通に寝れます。でやっぱりロンティーと極暖ぐらいで寝るのが一番疲れ取れますので、その状態でマイナス1度以下から寝ようと思ったら、毛布を1枚入れておけばですね、十分あったかくして寝ることができますので、このフェンゼルのね、このシュラフ、これはすごくおすすめですよっていうことです。できたらもう欲しいなと思われたら、できるだけ早い段階で、これからどんどん暖かくはなりますけど、今のうちに買っとく方が僕はいいかなと思っております。その理由としましては、今ウクライナのね情勢が非常に不安定であって、日本に対してその物の輸入とか輸出にものすごく制限がかかってきてますし、物の値段がもしかしたらちょっとね高騰するのかなと。特にこういったものってロシアとか中国とかそういったところからの、羽毛を使ったりもしてますので、結構ね今は1万2,000円ですけど、もしかしたらちょっと数ヶ月後にはポンとね跳ね上がるかもしれませんので、できればねちょっと早めに欲しいなと思ってる人は安いうちに買っておくといいかもしれませんよっていう感じですね。はい、でついでなのでね、いい機会なので、この車中泊の中でねやっていいこと悪いこと、僕の失敗談なんですけども、暖かくしようと思って実はね電気毛布引いたことあるんですよ。あれもね車中泊でやったら絶対ダメですね。大きな車ならまあ別なんですけども、こういった軽自動車とかでね暖かいからということで電気毛布してもね電力いるんですよ。でその電力を補うために大容量バッテリーが必要になってくるんですけど、大容量バッテリーって意外とスペース取るんですよね。で充放電がものすごく激しくなるので持ちも悪くなるということと、コストが高いということですので、電気毛布を買って大容量バッテリーにしようっていうんだったらちょっとね1万5,000円ぐらいまでの寝袋1個買ってる方がよっぽど使い勝手いいです。軽い、置き場所困らない、暖かいという形ですね。寝るっていうところには特化してますのでね。でもう一つがやっぱり雪がねどうしてもちらつきます。1月2月っていうのは、特に僕の地域は今雪移ってると思いますけど、大体1メーターぐらいは軽く積もるんですけども、雪がこうバーッとね吹き込むとね、釣りしてる時とかに毛布って雪かかっちゃうと吸っちゃうんですよね、水分を。でなかなかそれが蒸発しないっていうことでどんどん湿気ていきます。でそれがこういったところにも湿気として残っていくので、夏になるとちょっとね異臭を放ったりしますから、雪の降らない地域の方はいいかもしれませんけど、雪が降る地域、ちらつく地域ではねやっぱりあんまりこう電気毛布とか入れてしまうと電気も通しますから、おすすめではないなと思いますね。でもう一つ最近車中泊動画を見てて怖いなと思うのが、この車の中で結構料理を作る方が非常に増えてるんですよね。で作っちゃダメっていうことはないんですけども、液体燃料でここで作る人いるんですよ。いわゆるアルコールを使うという人ですね。で物を燃やすのには気体、固体、液体っていう3つがあるんですけど、やっぱり一番取り扱いしやすいのは固体っていう形になってきます。もしこの中でひっくり返っても固体でしたら、もうタオルとかでパッと掴んで外に出すこともできますけど、液体っていうのはこぼれてたら自分の手とかについたらふっちゃってね、そこら中に飛んでいくこともありますし、燃え広がるのがやっぱりものすごく早いんですよね。でアルコールの液体なんかはこういった日中とかちょっと明るいところで火をつけてもついてるかどうかが分かりにくいという認識のしにくさっていうのがあります。だから非常に危険なので、もし車中泊の中で、暖を取りたいっていう方がいらっしゃったら、必ず固体を使う
っていうところをねやっていただいたらいいかなと思います。気体の、ガスとかもですねやっぱり爆発したりもしますしこういう電気とかでショートしてねもし漏れたりしてたらボーンっていっちゃうのでね、僕も経験があるんですけど、ちゃんと岩谷のガスでね栓して置いといたんですけど、車が走ってるうちにこうやっぱり揺れるじゃないですか。でキャップが取れてそれが横倒しになって、で自分がご飯を食べている間にですねガス漏れてたことがあるんですよね。シューなんて言っちゃって、でたまたま僕はガスとか積む時っていうのはこの室内灯っていうのは切るようにしてるんですけども、火つかなかったからよかったんですけどね、ほんと怖い思いしたことあります。だからそこもね、注意してほしいので、できましたらね固体で置いといてもらう方がいいですよっていうことですね。はい、長々とまた喋ってしまいましたけども、今日お休みなんですけど釣りには行きませんでした。はい、なんかねゆっくり寝たかったんです今日4月ぐらいからねまた本腰入れてアジングしようかなと思います。まだまだオミクロンの方がね広がってますので、皆様もね体にご注意していただきまして釣りの方を楽しんでいただけたらと思います。ということで以上でございました。ありがとうございます。さあ帰ろうか。おわちゃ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 、よう分かってんの。待って、首締まっちゃうよ。